ライブだったな、答え。そう思うだろ？うん、なかなかだったね。満足満足。なあ、今帰りか？うん、そうだよ。今日は練習もバイトも部活もない。久々のオフなんだ。そっか。私偶然だな。それじゃあ久しぶりに寄り道でもしていくか？まあ、巴がしたいんだったらいいけど。そうだよ、私がしたいんだ。それじゃあ行こう。どこでだっていつも通りやる。まあ、こんな感じかな。ああ、練習通りできた。やったな。春はウサギの寒毛期な。
イブだったな。